皆さんこんにちは、山本あやめです。熊谷暮らしの情報局始まりました。さて今回私の隣にいらっしゃるのが熊谷市スポーツ観光課の金井さんと広報広聴課の黒田さんです。よろしくお願いします。よろしくお願いします。お願いします。テレビの前の皆さんも最後までよろしくお願いします。さて7月に入り本格的に夏の暑さも到来しました。7月、そして熊谷の夏といえば皆さんは何を思い浮かべますか？私はこちら、熊谷うちわ祭りです。今日はうちわ祭りだけではなく熊谷が誇る様々なお祭りの見どころを金井さんにたくさん聞いていきたいと思います。よろしくお願いします。はい、7月は毎週のように市内各地でお祭りが行われていますが、まずお伝えしたいのは皆さんご存知の熊谷うちわ祭りです。関東一の祇園とも言われるこのお祭りは毎年延べ75万人以上の方にお越しいただく熊谷市が誇る夏のビッグイベントなんです。今年も7月20日の金曜日から3日間に執り行われます。今年は金土日の週末に当たるんですね。例年以上に多くの方が来て盛り上がりを見せそうですね。金井さん、それぞれの日の見どころを教えてくれますか？はい、まず初日の見どころは午後7時からティアラ21前と JR 熊谷駅正面口前で各町12台の出汁屋台が勢ぞろいする祭り最初のたたき合いです。21日は午後1時から国道17号が歩行者天国となり、年番町を先頭に出汁屋台が列をなして練り歩く巡行祭があります。午後8時半からは国道17号鎌倉町交差点にすべての出汁屋台が扇形に集結して叩き合いが行われます。そして最終日22日の午後8時からは3日間で一番の盛り上がりを見せる引っ合わせ叩き合いがお祭り広場で行われます。次の年の大壮大が見えを切る年番送りは見逃せません。なんだかお話を聞いただけでお囃子の音が聞こえてきそうですが、あの熱気あふれる光景が目に浮かびます。ところで金井さん、先ほどうちわ祭り以外にも毎週のように市内各地でお祭りが行われているとおっしゃっていましたが、他にはどんなものがありますか？はい、まず妻沼地区では7月15日に妻沼夏祭り飾り大みこしが行われます。大みこしや子どもみこし、渡御、出汁の巡行など妻沼中心市街地で見ることができます。また7月22日には出来島八坂神社暴れみこしが、29日には葛和田大杉神社暴れみこしが開催されます。出来島暴れみこしは午後4時半からみこしのトンボの上から次々に川に飛び込み、葛和田暴れみこしは午後1時半から葛和田渡船場から利根川に入り、みこしのもみ合いが行われます。続いて籠原地区では7月19日と20日の2日間にわたり籠原駅周辺で籠原夏祭りが開催されます。2台の屋台での叩き合いが見どころです。メイン会場となる籠原駅北口ロータリーは交通規制を行いますのでご注意ください。最後に大里地区では7月28日に大里行政センター前にある大里総合グラウンドで第13回大里夏祭りが開催されます。伝統芸能が披露されたり、フリーマーケットや抽選会もあって毎年とても盛り上がるんですよ。本当に市内全域でお祭りが目白押しですね。ぜひ皆さん、暑い時期ですので熱中症にならないように対策をしっかりしてご家族で足を運んでみてくださいね。金井さん、ありがとうございました。ありがとうございました。では続いての情報に参りましょう。こちらもお祭りと同じく夏の熊谷の定番になりつつありますよね、黒田さん。はい、そうなんです。今年の夏も FM ナック5の人気番組午後モンズで熊谷の特集が放送されます。今回は7月16日から19日までの4日間、午後2時6分から20分に放送される予定です。パーソナリティの三遊亭鬼丸さんと高橋あさみさんが熊谷の魅力について直接取材し熱く紹介してくれます。関東全域に熊谷の情報が流れるなんて嬉しいですね。はい、
この番組での熊谷特集は今年で11回目になるんですけれども、毎回とても好評なんですよ。この番組を聞くと熊谷の魅力を再発見できるので、私も楽しみにしています。今回はプロのラグビー選手が熊谷のグルメ情報を紹介してくれるそうですよ。ラガーマンおすすめのグルメですか。きっとボリュームも味も大満足なグルメなんでしょうね。はい、気になりますよね。はい、ぜひ7月16日からの4日間午後モンズの熊谷特集をチェックしてみてください。私も楽しみにしたいと思います。さて、今回はもう一つお知らせがあるんですよね、黒田さん。はい、次にお知らせしたいのは、毎月司法に掲載している司法クイズというコーナーです。山本さんは司法クイズコーナーをご存知ですか？はい、クイズに答えるとプレゼントがもらえるというあのコーナーですね。以前私も応募したことがあるんですよ。 ありがとうございますそうなんです。司法クイズは毎月司法の31ページに掲載されています。このコーナーでは司法の内容からクイズが出題されています。クイズの答えと司法の感想など簡単なアンケートを書いてご応募いただくと、毎月抽選で市内のお店で使える引き換え券をプレゼントしています。応募はハガキか E メールで、宛先は広報広聴課までお送りください。私が当選した時は映画のペアチケットをいただいたんですけれども、プレゼントはどんなものがあるんですか？はい、人気ランチメニューのセット、にゃおざねグッズ、夏は雪熊など、毎月かなり豪華なんですよ。いいですね。これまで知らなかったお店に行ってみる機会にもなりますし、皆さんぜひ応募してみてください。ぜひお待ちしています。はい、熊谷暮らしの情報局、今回のお知らせは以上となります。金井さん、黒田さん、ありがとうございました。ありがとうございました。次回は7月16日の更新となります。それではまた。